自由の歌が聞こえない夜、愛の歌が歌う。どれほどの自由が俺たちに与えられ、どれほどの夢が Just to see
どうもありがとう。どうもありがとうございます。アルフィが、まあ、82年から毎年夏になるとこうやってみんなと素敵なワンナイトドリームをたくさん、作ってき、ましたが、だんだん回を増すごとに、規模が大きくなって、初めは82年は所沢埼玉県でしたけど、また89年、80年代の最後もまた桜井と僕のふるさとである埼玉プロジェクションで、なんかすごくずいぶん昔に戻ったような感じがして、仕方がないんですけども、それじゃあこの夏、89年最後の夏、初めて歌った3年前を思い出して、この歌を、このキャップドライク、朝から。